こんにちは、ダイスです。今回はモンハンストーリーズ2やっていきましょう。ロロスカの眼鏡に来ました。おお、アユリアと氷河じゃないか。久しぶりだな。こっちに帰ってきてたのね。うん、相変わらず可愛い。もしかしてその子はレウス？はい、そう。もう立派に相棒をライドオンできるんだぞ。そう、それは本当によかった。うん、でもこの子ん？レウスに何か？ん？うん、肉球。へえ。ピンクな肉球がとってもキュートね。来た。ポニポニだ。ポニポニ。おーい、アユリア。たく、アユリアは肉球を見ると周りが見えなくなるから困るぜ。あ、その失礼。彼らは？カイルと月乃よ。ハンターなの。そう、ハンターなのね。ところで、あなたたちはどうしてここに？実は、各地で大穴がどんどん増えていってるんだ。光の色もおかしくなってる。それを調査するために戻ったんだ。うん。大穴の底にはモンスターがいる。この災厄も、きっとそのモンスターが原因。うん。そう、やっぱり、モンスターが関わっていたのね。大穴から漏れる光の色が日を増すごとに変わっている気がする。あたりのモンスターも凶暴になっているの。うん。できればあなたたちにもこのあたりの調査に協力してもらいたい。この先を進んだところの大穴を任せてもいいかしら？はい。それとレウスから目を離さないようにね。え？はい。どうしてそんなこと言うんだ？なんでだろう。レウス、なんだか元気がないように見えて。そうか？俺には元気に見えるぞ。なあ、レウス。お互い調査が終わったらここに集合。でいい？ええ、お願いね。うん。はい、ということでこの先の大穴の調査に行くことになりました。元気ないように見えるかな。とりあえず月乃ちゃんが後ろとかなんかサクサク来てくれるのがめちゃくちゃ可愛い。そう、ほら、くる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 って守ってくれてるのがめちゃくちゃ可愛い。はい、では行きましょう。ロロスカの眼鏡の大穴行ってみたいと思います。何度来てもロロスカは寒いな。大丈夫？あー、寒いな。心の芯まで冷えちゃいそうだな。おー、かわいい。おい、俺の心配はしてくれないのかよ。本当に寒いやつはそんなに元気じゃねえよ。言われてる。え？地面が。何？地面がめくれ上がってくぞ。はあ。やばいやつ来た。よく聞け。うん。あの状態では攻撃が通らない。はい。レースを何度も測れる前にまとっている氷塊を剥がすぞ。氷塊を剥がす。よく知ってるな。ハンターだからよ。さあ、行くぞ。行きましょう。どうにかしなきゃいけない。はい。何攻撃するんだろう。
テクニック、まあ、とりあえず合わせようか。頭部からでいいのかな。うわ、パワーだった。パワー攻撃からですね。で、スピードで勝負をしたい。どうしよう、火属性ダメージでいいのかな。雷、火、どっち、どれか。ハンマーにします。わかんないから。そしてスピード、よし。まだスピードだよね、多分。ちょっと怖いな。回復入れます。ここからだ。これか、回復してよかった。一発ってことだね。デライドします。何が通るんだろう。でもまだパワーだ。スピードで頭、よし。剥がれましたね。頭でよかったみたいなんだけど、これ弓なんだ。持ち替えます。通りが弓でしたよね。全部一応破壊中か。どうすればいいんだろう。貯める、貯めよう。わかんないから。倒れてるうちにやった方がいいっていうのもあるんだけど、何されるか分かんないからね。これどうなるんだ、この後。とりあえず レウスを回復させなきゃ。防御力アップ、攻撃力アップ。あ、これ自分だけなんだね。攻撃アップをレウスにかけたいけどできないから、グレート多分できないんだと思います。スロット回らなかった。お、テクニックに変わった。じゃパワーで押せる。怒ってる。また変わるかな。なんかスピードに変わってる気がするんだよね。やっぱり変わってましたね。よかった。怒ったらスピード、したいけどな。どうしよう、訪問の一緒に行けるようにして、テクニック、弓、一人か、一緒じゃなかった。というかあれですね、火が弱いんだ。アイテム回復します。まだ耐えてるけど、わかんないな。この後難しい。軍人、耐えたよ。頭の攻撃に変えないといけないですよね。ライドして、で、頭部、
パワーだか元に戻ってますね。雪状態はパワーなのか。勝てるかな、一発で勝てるかどうかが全然わからない。どうしようかな、これ回復すべき、ちょっとわかんないが回復全体ですね。この攻撃が回復しといてよかった。こまめに回復します。主人公キャラ私多分弱いから回復しかできないんだと思う。ここでもまだだもんね。とりあえず回復して、まだパワーだからスピードでやってほしいんだけど、いけるかな。きたー、あスティックぐるぐる勝ってー。きたー、早かったで、頭まだ取れてないですよね。ハンマーだな、ハンマーに変えます。ハンマーもね、新しいのにしたいんだけど、作ってくればよかった。よし、よし、 V 破壊、これでテクニックに変わるから今度はパワーで攻めればいいんじゃないかな。で変えて、頭部はパワー。起きた、ライドします。まだこのままいけますよね。よし、怒り状態の前だからまだいける。よし、落ちた？いや全然だよ。ちょっと落ち着いちゃったけど、まだ怒ってないような気がするからパワー勝負しましょう。え、まだかな。よし、一緒に行ける。ダイヤモンドアッパー、でも帰りはやばいかもしれないけど大丈夫かな。私んとこひどい。これ多分変わった気がするな。テクニックしとこう。で回復しよう。はい、いやーまたパワーになったのか。あ、倒れた、よかった。ユースが無事だ。危ない。またスピード勝負ですね。友を火属性スピードの頭にして、私は持ち替えて、難しいね、持ち替えて、スピードにして一緒に行けるかな。よし、やったー。あれ、さっき言ってたところよりも絆の強さ、ちゃんと分かったからかもしれない。嬉しい、レベル上がりました。たく、アルトゥーラはどこに行っちまったんだ。アルトゥーラはどこかへ移動している。移動？なあ相棒、さっきよりも大穴の色がおかしくなってないか。ええ、各地に大穴が増え、光もこの状態だ。原因がモンスターにあるなら、そいつが一層活動的になってるんだろうな。それってつまり、まずいんじゃないか。ああ、一刻も早くそいつの居場所を突き止めるぞ。
強硬化したモンスターはこっちにいた。でも大穴のモンスターはいなかった。うん、いなかった。そう、ここにもいないのね。うん、大穴の光とモンスターたちのつながりは何？え？前に来た時よりも光の色が濃くなっている。モンスターたちは光に反応して暴れ回ってるみたいだ。偶然ね。私も同じことを思ってた。光の色とモンスターの凶暴性は共鳴しているかもしれない。大穴の光の色が変化するとヤバいってことだな。ああ、完全に変わってしまう前に大穴のモンスターとやらを見つけてやる、うん、あなたモンスターのことをよく見てるのね。ハンターだからね。話は終わりだ。ここを出るぞ。私はここで。本当はあなたたちの力になりたいけど、うん、クアン村を守れるのは私とヒョウガしかいないから。ああ、アユリアの気持ちだけもらっておくぜ。うん、な、相棒。ありがとう。それとレウスのことだけど、うん、やっぱり何か引っかかっているの？うん、ええ、あなたのレウス、強硬化したモンスターと戦うほど命の光が小さくなっていってるような気がするの。レウス、強硬化したモンスターのせいでレウスの寿命が縮んでるのか？この子は自分の力を抑えながら戦っている。抑えられた力によって命が削られているように見えるの。抑えられた力？そんな。うん、ただこの世界を救えるのはあなたのレウスだけかもしれない。だからこそ最後までこの子を守ってあげないと。うん、守る。あなたならできると思う。アユリア、いろいろとありがとうな。絆があなたとレウスを守ってくれるわ。お、お前らいいところに来たな。うん、リベルトじゃないか。久しぶりです。こんなところにいるなんて、まさかまた俺たちに依頼を押し付けるんじゃないだろうな。あら、偶然だよ、偶然。お前はあの時のちびっこハンターか。何？お前たちが今一緒にいるってことは、まあそういうことだな。ん？兄ちゃんはあれからどうしてたんだ？うん、気になりますよね。ああ、お前たちが飛んでいった後、俺は砂漠に残されていた痕跡を調査しに行ったんだ。うん、どれだ？めっちゃいっぱいあるんだけど、どれだろう？岩場で見ただろ？ひっかき傷みたいなやつ。ひっかき傷？その奇妙な痕跡がどうも気になってな。うん、奇妙って、ただひっかいたような痕跡なんだろう？モンスターの縄張り争いでできた傷じゃないのか？ティガレックスの爪？なあ、相棒。なんだろう？何の傷？強硬化モンスターが増えているからだ。多くのモンスターがそこに集中したんだろう。そういうこと？いや、絶対縄張り争いだって。お前に何がわかる？どっちだろう。なんだって？だって。分かってねえな。全部違うの？じゃあ何なんだよ。そうだ。餌場でもなければ、周りにモンスターが多くいるわけでもない。じゃあなんであんなところに妙な傷が残るんだと思う？ん？暴れている？嫌がってる？暴れてるって、もしかしてそれアルトゥーラなんじゃないかってこと？アルトゥーラ？あ、そっか。大穴の底にいるモンスターのことだ。うん、そいつを探しに大穴を回ってるってことさ。なおさら好都合だ。ちょうどこの奥にある大穴の調査を頼もうと思ってたんだ。別にいいけど、あなたは何を？うん、俺は帰って昼寝でもすっかな。それじゃ頼んだぞ。いやいや。
い、ということでジャルマの大穴調査行ってみたいと思います。モンスターがいないな。本当だな、ついてるぜ。いや、突然出てくるかも。みんな安心してくれ。なんて言ったって俺のヒゲが大丈夫って言ってるからな。するけど、まあいっか、やっぱスピードなんだ。私にはテクニックにしてきましたけど、なんでだろう。これ普通に倒すだけ、なんか今までのと違う感じで不思議ですよね。ん、今ヒゲがピリッと、待って、どういうこと。今度のヒゲは確かかも。嘘、どういうこと。こっちも予感がしてるの。だから確率が高いって話。おお、麻痺してる。これカエルの麻痺どうにかせないとダメかな。もういっか。って言ってたからちょっと怪しいよね。あー、はぁ、あ、嘘、乱入、しかもバゼルギウス強硬化してる。どうしよう、引けるわけないだろう。援護する。はい、今どこ向いてるっけ。私か。いや、これはもう一回ガードしよう。わかんない。スピードね。はい。麻痺してる場合じゃないんだけど。あ、トンズラ。ちょっと待って、回復しよう。麻痺取れましたね。回復だけで大丈夫かな。まずい。でもまずいのは分かるんだけど、頭部これでライドしよう。よし、異常が終わりましたね。よかった。かな、尻尾。いやどこ。弓、ちょっと変えてみますか。弓、飛んでるからもう翼ですね、これ。
変わってしまってる気がするな。悪臭じゃない、爆破やられ戦場、これか。よし、向こう来た。ありますよね。どうしたらいいんだ。レウスがやばい。大惨事だよ。あ、でも全開したいけど、あれだな、粉塵で一回全開。レウスにもかけてあげて、もう一回避けなきゃダメだね。難しい。え、雷攻撃なの。もう一回粉塵します。お供はまあまあ一回雷にしてくれてるから、これで粉塵助かった。テクニックになるんですね。パワー押ししなきゃダメなんだ。で、尻尾もかっつらいよ。何もできない私。するしかないよね。飛んだら返してもらっちゃった先行弾もダメだっていうことが分かりましたよ。でもって感じだよね。で、どうしよう、ハンマーに持ち替えて、よし、雷で、ちょっと待って、帰る回復はまあいいか。通る、よし、で、炎は多分効かないよね。まずい、来た、飛行、絶対勝ちたい。交互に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 、頑張れ頑張れ、よし、落ちたね。でももうちょっとだ、絆がまだ溜まってない。うわ、スピードに変わってました、今。よかった、まずい。あ、回復薬使ってくれてる、ありがとう。これ何が残ってるんだろう。尻尾か、腹部ね。腹部はハンマーだった。おお、てかお腹ってそんなあれじゃないんじゃないかな。なんか尻尾な気がする。またスピードになってるの、ごめん、一緒にできなかった、負けちゃったね。回復しよう、よし、助かった。
からライドして跳ね、跳ねない、腹部、尻尾、腹部、万能打ち消し、いいなそれ、欲しい持ってないや、お腹はハンマーなのか、帰ればよかったかな。次回復、降りたからテクニックでいいんだよね。私は粉塵を役割にします。よし、ここからだ、任せろ、頑張って、絶対勝ちたい。耐えた、爆破やられはついちゃってるけど耐えてもいいよね。怒りが出たから次はパワーで押すんだ。アイテム使ってる場合じゃないので、ちょっと一緒にパワーしよう。腹部があれな、よし、一緒にパワー、変わってないよね、いいよね、よかった、でした。もうちょいなんじゃない、お腹、お腹、お腹、お、決まった、お腹もいけた、あと尻尾、尻尾を剣か、あ、来た、すごい、いやー、びっくりした、勝ったな、まさかのバズルギウスでしたよ。この子のお供もいるってことだよね、多分。S もらいました、よかった。ち、ここにもアルトゥーラはいないのか。いないの？大穴の光、不思議な色をしている。うん。青に近い紫ね。そう。青？なんだっけ。どこかで聞いた気がする。青、青く染まる前に、そうか、歌だ、ヌアッテ村で聞いた歌と同じなんだ。歌？うん、茜の空が青く染まる前に、歌の歌詞にそうあったの。うん、もしかして歌の通りに光は青くなっていくんじゃないのか。時間がないことは分かった、すぐにここを出るぞ。はい、湯村奈様にこの状況を伝えないと。うん、ヌアッテ村に戻りましょう。兄ちゃん聞いてくれ、ただのモンスターじゃなくて、うん、強硬化したバゼルギウスが乱入してきたんだ。そうだそうだ、相棒とカイルの絆で勝利したけどな。うん、絆、おお、そうか、意外とやるな、小僧、小僧んで、兄ちゃんは寝てたのかよ。いや、妙なライダーたちのことを調べてきた。奴らはレウスを使ってよからぬことを企んでいるのかもな。よからぬこと？目的はレウスじゃないのか。うん、ああ、奴らはレウスを何かに利用するつもりかもしれない。なるほど。それから？ん？それから？もしかして情報はそれだけ？そうだぞ、これだけだぞ。あれ？情報が足りない。凄腕ハンターって噂は嘘？な、なんだと？随分と生意気なお供だな。それじゃあ私たちはここで、また何か分かったらお願い。お願いします。あ、と小僧。うん、小僧じゃない、カイルだ。はいはい、カイルね、よかったな、仲間ができて。あ、うん、あれ、こう見えてこの二人結構息が合ってるんだぜ。うん、そう思う。
ライダーとハンターの絆か。いいな、この世界の希望って感じだな。何、わけわかんないこと言ってんだ。俺もわかんないけどさ、こういうのもいいってことよ。気をつけて行ってこいよ。はい。うん。はい、ということで、青く染まる前にになりました。歌になぞらえられていたっていうことなんで、それですね。今回のはそれが分かって、この後どうなるかなんですけど、ここからはまた次回進めていこうと思います。よかったらチャンネルのご登録、高評価、コメントよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。それではまた。 See you!